さて、最後に医療や介護の問題で触れたいと思います。今、各地で訪問介護のヘルパーさんが足りずに、ヘルパーさんがもう来てくれなくなった、ヘルパーさんの事業所が潰れてしまった、そんなことが現実に起こっています。これは介護の報酬を減らしてきたことに他なりません。一方で、介護保険料だけは年金から何千円と引かれていく。本当にここに国が力を入れない限り、介護保険料を払う方も苦しいし、ヘルパーなど働いている方も苦しい、事業所も苦しい状況が続いていきます。やはり介護にももっと国の支援必要ではないでしょうか。